やっと来ましたね。はあ、待ちくたびれました。やはり私の先生術に間違いはありません。さあ、ついてきてください。飛び込み営業の占い師か？悪いけど、そういうのいいから。あなた、この世界の人間じゃありませんね。あなたの秘密をあっさり見抜いた私のこと、まだ思い出せないんですか？あ、思い出したぞ！あの先生術師だ！そう、そうです。アストロギスト・モナ・メギストスです。今回ここに来たのは、私の師匠の箱を取り戻すため、一緒にモンドへ来てもらいたいからです。あれは師匠とその友人が、50年前に交わした約束。ただ師匠は年で、体も老いてしまったので、私が代わりに取りに行くことになりまして。箱を取り戻すって、オイラたちとは関係ないだろ？なんでオイラたちも一緒に行かなきゃいけないんだ？それは、ほら、箱を保管している人と勝負するためです。師匠とその友人は生涯をかけて神秘学について競い合ってきました。ですが、勝負がつかなかったそうなんです。だから今回、私が勝てたら師匠よりもすごいってことになるじゃないですか。ごはん。正確に言うと、先生術の実力と地位を証明したいんです。ですが、私が占ってみたところ、師匠の友人は現在モンドにいないみたいなのです。今箱を保管しているのはその継承者。きっと私のようにその継承者も自分の師匠より優れていることでしょう。決して油断はできません。今回の勝負は何が何でも勝ちたいと色々考えた結果、あなたのことを思い出したのです。師匠から受け継いだ知識は代々伝承していかなければなりません。もし向こうの継承者に会うとき、私が弟子を連れて行ったら、それだけで一歩リードできているじゃありませんか。それにあなたはモンドの英雄、肩書きとしては申し分なしです。だから本当の弟子じゃなくて弟子のふりをしてくれればいいんですよ。それに私と一緒に箱を取り戻すことはあなたにとってもメリットがあるんです。向こうの継承者に会ったら知識の交流をすることになります。そしたらあなたの運命がよりはっきり見えるようになるかもしれません。今まではっきりと見えなかったことが見えるようになるなんてこともあります。例えば神や家族のこと、その答えが見つかるかもしれませんよ。確かに国を一つずつ探していく手間が省けるぞ。それこそ賢い選択です。では参りましょう。でもここを出る前に、ちょっと寄りたいところがあるんです。天空山に小さな宿屋があります。そこの食事は安くて美味しいのに、なぜか人気が出ないんです。ここ最近はそこの店主のお世話になっていたので、出発する前にきちんとお別れを告げさせてください。